によさこいがもっともっと今年は盛り上がっていくんではないでしょうか。はい、それでは行きますか。皆さんよろしいでしょうか。はい、よろしいでしょうか。今日はフェスですよ、フェス。この後ね、なんと DJ タイムが DJ タイム入りますからね、皆さん。その予行練習ですからね、いきますよ。それではお客さんも一緒に掛け声をお願いします。1曲目、よっちょれです。カモン。よーどっこいしょ見てるお客さんも一緒に行きますよ。どっこいどっこいどっこいしょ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 。よっそれよっそれよっそれよ。よっそれよっそれよっそれよ。それよっそれよっそれよ。よっそれよっそれよっそれよ。じゃん。とちよさ。とちよさ。とちよさ。はいはい。いろんなチームでハイタッチ、いろんなハイタッチ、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 ハ
はいタッチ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 タッチさあいくよー。そっちやった。そっちやったそっちやった。そっちやったそっちやった。そっちやったいやー。はっはっはっはいはさあつまるー。やったー。せーの。チンパマバンバモリョーダラ。よー。やったはっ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 どっこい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 しょはっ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 はどっこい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 しょはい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 それそれそれはっさあラストどっこいしょどっこいしょどっこいしょいいじゃないですかどっこいしょさあ2曲目よ裏じゃ音頭いきましょう
お客さんも一緒に踊ってください。とっても簡単なルールです。ぜひ踊ってください。すごいことになってる。とちおさポーズ。取ってください。はい。はい、ありがとうございました。総踊りタイムが終了ということで、この後はよマイクチェックワンツーさて皆さんお待たせいたしました。お待ちかねよさこい最後のステージになりますよ。
皆さん準備できてる人は手を挙げてください。最高。したらじゃあ盛り上がっていこうとチーム行ってみよう。さて、まだまだ楽しんでいきましょう。午後の4時ですよ、まだまだ。踊って踊って。マツケンサンバマツケンサンバさて、シャケサンバが来ましたよ、シャケサンバ。シャケまだまだ盛り上がっていきましょう。さて、今日のキングオブシャケはどの人かな。今日のキングオブシャケはいました、最前線にキングオブシャケ。さて、シャケサンバいかがでしたでしょうか、皆さん。それでは次はみんな大好きワニマのともに。
さて本日最年少お子さんが最前線にいるっていうことで、こんな曲はどうでしょう。10番いってみよう。あれれれ、これは妖怪出るけん出られんけん。あ、妖怪出るけん出られんけん。さて終盤戦になってきました。よさこいさんの男子の方出番が来ました。前の方どうぞ。さて違います。女の子です。それでは男子の方々にこれを即興で踊っていただければと思います。ついもかけてみてよ。金の糸のようなシューティングスター世界だから進む交わって一つになるこの道がどこで終わるかは分から女の子の出番がまだ来ないよ。というわけで女の子にはこんな曲で踊ってもらおう。いってみよ
よさこいパワーで宇都宮盛り上げていきましょう。というわけで次の曲は皆さんおなじみとちこの食材。さてガンガン踊っていきましょう。まだまだ盛り上がっていきましょう。さて楽しい時間も残りわずかとなってきました。なんと残り2曲の1曲目は TikTok で一番今流行ってるあの曲ですよ。皆さんあの曲ですよ。クリーピーナッツのこの曲ですよ。踊っていきましょう。俺バッと見できないことばっかりだけどベリーハッピー。呆れてる周り恵まれてる家族友達もう反則できた父君の上に任せとけばいい。教科書にないもん抱きしみないジョンパッとの間違い。いや学歴もない前科もない余裕でこの存在自体が文化財なのみそ高級車は買える免許はない愛車全国各地をらす一品このベロがブリンブリンバレットならまた関西なまり生身のことだな音楽幸運処理の身が見てもさんの漫画みたいな体のまんまで張り合えてしまってる漫画圧倒的力この頭の口からこの体ってのは入ってないこの面に傷もついてないこの会社で勝ちてくため
短い数に年齢も刻むしはブレンバンバンブレンバンバンブレンバンバンボールのままでブリシとバーシとバーするためにポーしてきた日本。さてお待ちかね、最後よさこいの皆さんといえばこの曲しかないでしょう。それでは最後楽しんでってください。そしてよさこいの皆さんも全力でお願いします。それではよっちょれよっちょれよっちょれ。皆さん、そしてよさこいの皆さん、そして僕たちがファイヤー鈴木とジーマになります。今日は楽しんでくれた